はい、皆さんこんにちは。スリープリックスの大鶴です。金谷です。はい、今回はですね、スタインバーグから新しく発売されるオーディオインターフェース URC シリーズについてご紹介したいということでですね、株式会社ヤマハミュージックジャパン LM 営業部マーケティング課スタインバーグ製品担当の松隈慎さんにお越しいただいております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、わざわざお越しいただきましてこちらこそありがとうございます。ありがとうございます。はい、で URC シリーズこちらに実機も用意されてますけれども、ちょっと簡単にご説明いただいてもよろしいですか。はい、こちらがですね、上から 22C と 44C、あとこの 22C のレコーディングパックですね、あと 816C、こちらの4品番が今回ラインナップされてるんですけども、22C とレコーディングパックですね、あと 44C、こちらが10月3日発売となってます。でこちらの一番下ですね 816C が11月の発売予定という形で、されているんですけども、こちらが USB の 3.0のタイプ C に全て対応してまして、全て DSP ですね、DSP エフェクトが搭載されてます。あとはもう音質ですね、こちらが32ビット整数に全て対応ということで、今回待望の珍しいですよね、今この段階で32ビット。そうですね、スタインバーグの製品の方でも AXR40 というフラッグシップモデルが出たんですけども、こちらの方で初めて対応という形で、今年一般ユーザーというか、普及体ですね、で32ビット整数に対応という形で、この辺りの詳細、気になりますよね。そうですよね。もう一つずつ紹介してもらえたらと。ではまずこの UR22C ですね。はい。こちらが一番こうユーザーに近いというか、一番手に届きやすいモデルだと思うんですけれども、大体およそで価格どのくらいなんですかね。こちらオープンプライスにはなってるんですけども、そうですね、大体市場想定売価で16,000円前後かなっていうところで売り出されるかなというところなんです。かなりリーズナブルですよね。そうですよね。さっきの32ビット整数も入ってっていう。そうですね。スペックに対してコストパフォーマンス高い。そうですね。もうモリモリのますね。モリモリですね。させていただいてます。はい。こちらはターゲットはどういった方々を想定されてるんでしょうかね。そうですね、初心者の方から中上級者というか幅広くって形なんですけども、もちろん普通に制作に使うもそうですし、ハイレゾの再生機としてもかなり優秀とか32ビット整数対応しているので、そういったハイレゾにも興味があるという方にもおすすめ。 DTM 別にやってなくても、そうですね、いい音で聞きたいっていう方にもおすすめしている感じですかね。将来性も高いですよね。そうですね、今後多分その32ビット整数が基準になっていくんじゃないかなっていうふうに思いますので、今からこういった機材を持っているのは非常にいいんじゃないかなと思いますね。確かに。でちょっとここで触れておきたいのが、この UR22C だけにですね、ボタン設けられているボタンがあるということで、これちょっと便利なボタンなんですよね。モノボタンですね。モノボタンですね。こちらがですね、22M2 があったんですけども、ステレオで入れるときに、2チャンネルですね、入れるときに、入れてもこうモニタリング上はモノラルになっちゃうんですよね。そういう仕様になってたので、ユーザーからもモニタリングもステレオで聞きたいっていう、当然じゃ当然の意見ですね。ことがありまして、今回このボタンでステレオとモノラル分けられるっていう。例えば2チャンネルを入れて、ステレオで聞きたいという場合は、これを上げた状態にしておくとステレオで聞けますし、逆に言うとこの1チャンネルしか使わない場合はモノボタンというのを押しておけば LR に振られずにモノだけで、例えばボーカルとかギターとかレコーディングしてると、例えば1に挿す、そうすると左しか聞こえないとかありますよね。そういった時はこのモノボタンを使って真ん中にしてもらって取っちゃうとか、モニタリングですね。そうですね。でシンセサイザーとかステレオでやった時とかは上げてもらって LR に振った状態でモニタリングすると。でこれが簡単に手元から切り替えられる感じができるって形になってますね。でですね、金谷さんこれちょっと実際に聞いてみたと。聞きました。で音の感想どうですか。そうですよね。一応ハイレゾということだったんで、ちゃんとハイレゾ対応の再生機を使って聞いたんですけども、かなりですね音がはっきりしてるっていうのは、これお世辞抜きで思ったことだったりとか、あとですね、はっきりに近いんですけどクリア、なんか一音一音しっかり聞こえるなっていうような印象で、特にこれからハイレゾってもっともっと広がってくると思うので、そういった意味ではもうなんか未来を見据えた感じになってるんじゃないかなというふうには思いましたね。なるほど。で鳥音に関してもこれはおなじみのプリアンプ D プリが内蔵されているということですよね。入っておりますので、この辺りはクラス A プリアンプということで、そうですね。ナチュラルな歪みの少ないサウンドが取れるって形で売りにはなってますので。
はいですね。そして USB3.0 が採用されたということで、そうですねはいでこちらが付属のケーブルになるんですけども、付属のケーブルはですね、タイプ C 対応なんですけど、タイプ C と、パソコン側はタイプ A の、ものがついてます。USB3.0 ですね、こちらの恩恵っていうのが、バスパワー、電源供給ですね。大きいですね。そうですね。3.0 に対応したことによって、DSP などを含めても、バスパワーで動くということで、使います。実際つないでみますか？そうですね。でこれはもちろんタイプ C 対応してるんで、別売りのタイプ C とタイプ C のケーブルを用意しなきゃいけない。で今実際これ用意してました。で、すごい簡単です。特にこういう MacBook Pro 使われてる方はよく思うと思うんですけども、これ変換必要ですよね、通常。そうなんですよね。で USB からこっち変換しなきゃいけないので、こういった時も今こちら裏ですね。でこの挿す。で、もうそのまま直差しでいけますよみたいな感じですかね。で、ちょっとこれだけです。もう Mac ユーザーからすると非常に嬉しいんじゃないかな。これ完了。でこう電源入りますから、これがバスパワーってやつで、アダプターもいりませんみたいな。そうですね。特にこう変換系、アダプター系僕忘れるんですよ。なのでこれだけ持ってけみたいなね。入れてもらえばって感じですね。それからですね、こちらこのサイズで DSP も内蔵されているということで、前までは22M2 の方には搭載されてなかったんですけれども、ついにこの価格でもうバスパワーでレコーディングの時も例えばチャンネルストリップもかけられますし、リバーブでモニタリングもできるっていうもう機能がついているってところですね。これはこの価格ではなかなかないんじゃないかなという。そうですね。エフェクト性能も僕動画以前担当させていただいて、その動画撮ってみたんですけども、使ってて、すごくエフェクトの精度も良かったですし、特にこう初心者の方コンプ EQ どうやって設定したらいいのか分かんないって言った時に内蔵でねいっぱいこう入ってるんですよ、プリセットが。プリセットももう簡単にいじれるようになっているので、それ使って撮ったんで、音作りしなくていいや助かるんですけど、その時はね。それからですね、この UR22C のレコーディングパックというものがございまして、これがついてくると。そうですね。これマイクとヘッドホン。そうですね。コンデンサーマイクとヘッドホンがついているという形ですね。なるほど。コンデンサーは嬉しいですし、これ買うとあれですよね、ソフトもついてくる。QSAI がついてますので、これをセットを買ってしまえばもうボーカルレコーディングなりもうできてしまうと。何も持ってなくてもパソコンがあればって感じですかね。じゃあ初心者には本当に最もおすすめなパッケージですかね。このセットの価格っていうのはここもオープンではあるんですけど、だいたい29,000円前後あたりですかね。お得じゃないですか。安いですね。差額で計算すればこれがねってわかるじゃないですか。そうですね。これは生徒さんにも勧めちゃいますね。そうですね。まだ持ってないって人にはもうこれからスタートしてください。ぜひぜひお願いします。アコギも取れる。そうですね。もうアコギも生音を取るっていうこともできると思いますので、なるほど。ぜひぜひやっていただければと思います。続いてこちらの UR44C なんですけども、こちらですね。で 22C が2イン2アウトだったんですけども、こちらの入出力はじゃあ6インの4アウトですね。6イン4アウト。表にマイクとラインの4つですねがついてまして、で裏側にラインのインプットが2つついてます。この4つに全部プリアンプがついてるってことですね。4つにDプレイがついていて、後ろはマスターなラインのインプットという形ですね。これで価格的には市場想定売価が3万円前後ですね。で発売って形になりますね。やっぱりリーズナブルですね。そうですよね。やっぱり入力が増えた分、そうですね。シンセとかステレオ入力プラスでなんかこうそうですね。いろいろできるのかな。あとは簡単にドラムとかだったらトップ2発にキックスネアとか、なるほど。とかもありかなというものですね。こちらも今こうアダプターですよね。そうですね。けどさっきお見せしたこう C での接続で電気供給。そうですね。タイプ C のケーブルを使うとバスパワーでこちらも動くという。ありがたいですね。そうですね。付属はタイプ A なんだけど、片方はタイプ A。付属は先ほどの 22C と一緒ですね。タイプ A なので、付属のケーブルを使う場合は付属のアダプターをつけてって形になるんですけども、別売りでタイプ C ですね。今ここつないでますけど、これのケーブルを買っていただくと、アダプターなしでも使えますよという。なるほど。もう DSP も含めて。そうです。DSP も全て。でそれからこれ iOS からのコントロールもそうなんですよ。iPad だとかでアプリを入れていただいて、でこっちで
フェダーだとか、モニターとかエフェクトですね、はいをコントロールしたら、パソコン側の方も一緒に同期して動いてくれるのでっていう、ちょっと離れた場所でやりたいとか、でボーカルブースが別にあってそうですそうです、はいでちょっとこう音を整えたりとかっていうのもできる、そうですね、できるので、はい後々ちょっとその操作もやっていきたいなと思うんですけど、わかりました、そうですね。はい、こちらが、URC44C とそうですねいうことですね。はいはい。はい、そして最後にですね、この一番大きい筐体になりますけれども、UR816C ということですね。こちら入出力は、こちらはですね、アナログで8イン8アウトになってますね。はいこちら ADAT をつなぐと、デジタルだと16イン16アウトが可能になると。一気に拡張もできる、そうですね。ああ、なるほど、背面見ると分かるんですけれども、はいこのワードクロックとオプティカルがついてると、デジタルの入出力にも対応してる、そうですねこれ結構嬉しいですよね、そうですね。そうですね。結構プロユースにもそうですね入るかなって感じ。形のもうそういった向けのっていう形になってきますね。はい。でこう注意点というかあれはありますよね。要はこれだけは USB-C の電気供給がそう入るですねことですもんね。。もう必要という形になっちゃいますね。アダプターかな。はいそうですね。ちなみにこちらの価格帯は、同じくオープンプライスでございまして、大体5万6千円前後ですかね、はいっていう発売されるんじゃないかなというはいところになりますね。はいはい。でもこのラックのサイズ 1U ですよね。そうですね 1U のラ 1U ックサイズでこの価格でっていうのはそうですねやっぱりリーズナブルじゃないですか。そうですね。あまり全ないかなという体としてそうですよねですよね。以前も824というモデルがはいあったんですけれども、はいそれよりもちょっとコンパクトになって、ん奥行きも結構なくなってきまして、 1U ってことは横は変わらずにこそうですねっちが奥ちっちゃ行きがくなってる。ちょっとコンパクトになってと、軽くもなってる。なるほどそうですね。はいなるほど。そうですよね。で、さっきレコーディングこっちのはい。モデルだとドラムレコーディングっていうお話も出ましたけども、はいさらにマイク増やしてとか、さっきのだと、かなり簡易的なドラムレコーディングになりますけども、一個一個ちゃんとはめたとか、シンバルとかになってきても、対応できるんじゃないかなっていうところですよね。ですね。あとドラムプラスでもベース、ギター、ボーカル一発撮りしてもそうですねスタジオと一発撮かでねできるますね。ですね。はい。そしてこちらには HA モードとそうですねいうものがあるということですね。マイクプリアンプとしても使えますよというところですね。はいなので2台買うっていうのはあれですけども、はい普通にオーディオインターフェースがあって、はいでマイクプリとして活用することもできますよ。拡張するみたいな感じそうですね。ははいい。それと44C の時と同じですけども、iOS でリモートでコントロールできると。こちらの816でも同じコントロールができる形になりますね。はい。なるほど。ということでこちらが 816C とはいいうことですね。はい。じゃあですね、実際にどういう使い勝手かっていうのも見ていただきたいですし、その中の設定なんかもちょっとあるんですよね。そうですね。より便利というかコンセント使う設定もあるので、そこも見せつつ実際ギター用意してますんであレコーディングしてみようかなと思います。ぜひぜひ。はい。で実際にこうギターを取るにあたって、キューベース上のはい設定含めて、この辺りせっかくなんで皆さんに見ていただけたらと思うんですけども、まずつなぎますと。はい。で、キューベース上の設定なんですけども、はい上メニュースタジオからスタジオ設定、はいはいはい。ここから設定のアクセスできますけども、そうですねはい、まず、オーディオインターフェース自体はですかね、ここを UR22C にすると。今回せっかくなんで32ビット整数でレコーディングしてみましょうか。なるほど、はいでこのちょっと気になったのが、はい下ですよね、はい2つあるとはい。言ったところ、この辺りどうなんですかこのハイプレシジョンっていうものになるんですけども、Mac で使う場合ですね、Mac のオーディオがですね、32ビット整数に基本的には対応してないので、それに対応させるために作られたドライバーという形になりますので、こちらを選んでいただいて、はい。はい、なるほど。こちら推奨というか、は必ずですね。そうですね。で切り替えますかって出ますよね、これ切り替えると。切り替えていただいて、はいで今回は32ビット整数での録音になりますので、エンジンの方もはいちょっと変えなきゃいけないと。で下の方にそうですね。これですかねそこですね。これ64ビットフロートで。はい、でこの辺り32ビット64ビットでなかなか複雑というか、はいはいちょっとわからないという方はですね、はい弊社動画この間リリースしてますんで、そうですねはいはいかなり恩恵受けられるものですよね、はいレコーディングに関して。そうですねはいうんこの辺りも一緒に見ていただけるとより、はい理解が深まりますしね。魅力的なものだなっていうのが分かってもらえるかなと思います。あと注意すべきところっていうのは、あとはもう録音のビット数の方も変えていければっていう感じですね。このプロジェクト設定の、はいじゃあこの設定はここで大丈夫そうですね。で、スタジオ設定はそれで OK ですね。でプロジェクト設定入りました。はいはいでこれで、やるべきところはここですね。ビット解像度のところを、はい32ビットという。じゃあここを32ビットとそうですね。にしていただければ。で OK。はい。これで一応用意は整ったと。
そして Windows だとちょっと設定が変わるんですよね。そうですね。はいコントロールパネルの方を開いてもらって、このスタジオからスタジオ設定ですね。そしてこの先ほどこういうふうに選んでましたけども、そこはの下かな USB のそうですね。はいヤマハの USB ドライバーと。でコントロールパネル、はい。この部分、はいで、これモードっていうのがありまして、ここですね。はいこれがですね、ローレイテンシーとスタンダード、あとステーブルですね。はい今回新しく SSP3 というチップが使われておりまして、はいそれとまたこのヤマハ USB ドライバーですね、はいこれも新しくなっておりまして、なるほレイテンシーを下げられるモードが新たに付けられているという。ローレイテンシーを選んでいただくと、ちょっと負荷はかかるんですけど、はいよりレイテンシーを低く抑えた状態で、はい使えますよっていうのがこちらのコントロールパネルで選べるという。じゃあレコーディングの時は特に推奨そうですね。まだバッファーサイズとは別で、はいこちらも設定していただければと思いますね。わかりました。ということで Windows の方はレコーディングの際ここをチェックしていただければと思います。その下のバッファーサイズなんかはこれとは別途でそうですね調整していくっていう感じ。わかりました。ありがとうございます。はい。で、このような設定を行ったんですけども、はいレイテンシー、例えば今までってUSB の2だったん2.0ですね。はい。で、今回3になりまして、はいやっぱり期待というか遅延がなくなるのような期待もあるとは思うんですけども、USB2.0 と3.0では、レイテンシーにあまり関係がないんですね。2.0 の時点でもう転送速度的にはもう足りているので、レイテンシーはほぼ影響はないです。はいただ今回その SSP3 っていう新しいチップを使っていて、あとドライバーも新しくなったってことで、低レイテンシーには対応はしてるんですけど、3.0 の恩恵はどちらかというと電力供給の話になりますので、バスパワーとかの方に恩恵はあって、レイテンシー自体はあまり関係がないっていうところにはなってしまうんですよね。そこだけは結構注意が必要なので、ご留意いただければっていうところではあるんですが。そうか、早くなると思って買ったらあんま変わってないじゃんっていそうですね。ただDSP 自体がもう全部入ってるので、はいレイテンシーっていうのは実質解消はされてるかなっていうのがなるほど商品としてはお勧めができているところかなと思いそういうことますね。ですよね。その撮ってる時の音っていうのはダイレクトに聞けるってそうですね。なのでもはいうレイテンシーってもの自体は感じなくてプレイとかもできるんじゃないかなと思います。はい。じゃあ実際にこちらギターですね、あってこのシールドをこの機器に挿すという感じなんですけども、今インプット1、2ありましてこちらは注意点としては2に挿す。そうですね。ハイインピダンスに対応しているので、こちらインプット2にさせていただいて、ハイジボタンの方をオンにしていただく。そうですね。はいはい。それで OK です。でこのように接続しましたらまずトラック作りましょう。はいここからお見せします。まずオーディオのトラックになりますので、はいこんな感じですよね。で結構初心者で迷っちゃうっていうのが、トラックオーディオトラックはいいんだけどモノで作るのかステレオで作るのかとか、はいそういったところなんですけども、考え方としてはこれ DTM レッスンじゃないんですけども、はい考え方としてはこれシールド1本でそうですねモノ、はい。 2本はステレオ、シンセットがね LR ありますからそうですねステレオっていうはい。で今はモノで、このオーディオ入力っていったところがどので入力を使うのかはい。っていうことなので、2番そうですね。インプットに使ってますからね。はい。この状態かな。はい。はい、トラック作成で進みますとこんな感じではい出てくる。ちょっと分かりやすい上やっといてお決めしておきます。で入力例えばこれで入力変わったとかっていうのも、制作中よくありますので、そういった時はこの左の部分からインプットをはい変えられます、はい。っていうところでこれで快適にレコーディングできるかなと思います。であと実際に今ギター弾いてみてあれ来ないみたいな時はこちらモニタリングボタンこれで実際の音聞けますから、はい、バッチリかなという感じですね。じゃあこんな感じで実際にトラックできたんで、レコーディングをしてきます。はいで、このまま撮ってもいいんですけども、今回先ほど伝えたように DSP Mix FX とはい。いう非常に優秀な機能がありますので、はいこれを紹介します。これ以前に僕も動画で解説させていただいたので、はい詳細の使い方はそちらをご覧いただいてもいいかとそうですね。はい。思うんですが、目玉としては前まではキューベース上の DSP Mix FX とアプリケーション上で立ち上げるっていう、この今立ち上げますけどもこの状態っていうのは、だから混在できなかったんですよね。そうですね。同時では使用できなかったんですけども、今回はキューベースを立ち上げている状態でも、こちらのエディット画面ですね、もう見れるというか、同時に使えるっていうのが
変更点かなというところですね。はい。なのでちょっとややこしくなっちゃうのも避けることができるっていいなとは思ったんですけど、そうですねで、じゃあその設定はまあ簡単でトラックこれ選んでて、この左インスペクター、はい。そこからも開けますね。こんな感じになってるので、はいこのエディットボタンを押して同様の画面が出てきますと。はいはい。でこのままやるとこの DSP MixFX が通ったサウンドがとりあえずそうですね。聞けますと。まあローカット入れたり位相反転もできるんですが、はい今はインプット1、2で2に指しているのでこちら2を見ていきましょうと。はい。はい、で例えばこうシンセで左右ステレオで使ってるっていう方はなんか同じ設定立ち上げるのめんどくさいっていうか、なんかちょっと違ったらどうしようとかよくあると思うんですけども、これリンクつけるとそうですね。要は一つにまとまりますので。はい。こんな感じで今はこっちだけでいいよっていうことになります。でエフェクト日経へと立ち上げられるんでまあクリックしてこの中から見ていくと。はい何かこれで追加になったエフェクトっていうのは特になく、特にはないですね。今回前々からはい。入ってるエフェクトと同じものが入ってますので。はい。ということは前の使ってた方も何の抵抗もなくすんなりいけるってそうでことになりますすね。ね。もう操作感は全然変わらずに。はい。例えばこれ、まあ、ボーカルとか特に嬉しいからそのコンプをこうかけたまま取れたりとか、ボリュームのこう差を抑えてモニタリングしたりとか、そうですね。嬉しいですね。はい。というような EQ と、まあ、コンプがついていますといったところ。であとは、この下がギターのアンプそうですね。見れたりなんですね。はい、例えばこちらクリーンでやると、まあ、クリーン系の立ち上がって弾くともうモニタリングされてるので、そうですね。まあ今カラッとしたこんな感じのカッティングに合いそうなものとか出てきたり、もう一個ぐらい聞いてみましょうか。ドライブ、はい。みたいなちょっと歪み系のそうですね。はい、ものが出てきますと。であとはまあここはもう聞きながら、例えば今、まあ、歪み系強いとなったらまあ普通のソフトに、そうですね。アンプを触る感覚ですよね。まあ、非常に、そうですねはい、使いやすく、まあ、シンプルですよね。シンプルですね。このぐらいシンプルの方がなんかレコーディングの時って、はい割と演奏に集中したくてありがたいというか、はいはいでこれで撮っていくんですけども、リバーブをかけられると。リバーブはモニターにかかる形になりますね。でこれがこの右にあるやつかな。そうですね。はい、見てみるとホールルームプレート、あとは詳しい設定はその上のエディット画面からも開けますので、それですね。おーこれですね。おーなるほど。これも動画出してますんで、ぜひ、はいそうですね。はい。という感じですかね。はい。あとはじゃあこれでだからリバーブ今かかってないじゃんという場合はこれです。先導量で調節していただいて、はい。これでなんか今かなり強いけどみたいなライブ会場のような。ホールだでもしね、エフェクトいいですね。かなり、うん。はい。でこれがもうあれですよね。これ買っちゃえばもう常に使える状態になってるんそうですね。はい。どのモデルでも。そうですね。だからレコーディングパックとかだったら、はいボーカル撮りの時とかにもリバーブ使えるって形ですね。はいってことですよね。はいで注意点がちょっとさっき、僕も思い出したっていうのあったんですけども、このリバーブのサウンドは録音されない。そうですね。これはもうモニターだけっていう形になりますね。はい。これ使いたい場合はエフェクトからリバーブをこうかけていくっていう感じになりますかね。そうですね。プラグインとしても使えるんですね。そうです。はい。で、ここも結構重要だったり、じゃあ撮ってこうとかなった時に、今弾く時ってこう例えば歪み系で弾いてる時に、気分をこう上げたいわけじゃないですか、はい大抵弾く時は。でそういった時にこの音で演奏したいけど取られる音はクリーン、要はこれをかけない状態、素の音で撮っておいて、後からなんでしょう、もっと歪みを変えたりとか、まあ、幅広い音作りをしたい。はい大津さんはそっちのタイプですか？どちらですか？そうですね。やっぱり後でやっぱりこっちは良かったなみたいなこともあるし、細かく作り込むっていうか、レコーディングの時はね早くパパッとやりたいんで、やっぱりクリーンで撮っておきたいなというのがありますね。もうそういった時に実はもうこの状態で撮るとこれをかける前の状態で、オーディオとして記録されます。まずこれが入ってない状態まだ入ってない状態ですね。でこれ撮ってみます。まあ、こんな感じですね。はい
で、聞いていただくとですね、実際に撮った音っていうのはクリーンで、そうですね。からそうですね。はい。あとはこれ好きなようにね、エフェクトかけてっていう、はいそういうことですねはい、そうですねまあ後で何回でも直しが効くよっていう状態。はい。はい。で、実際にこれもう組み込んで、しまいたいっていう方も多いというか、いますよね。はい。はい。そうするとやっぱり CPU の負荷がかからなくなるとか、まあそういったところのメリットもあるんですけど、この DSP の負荷もなくなりますしね。はい。そういった時は簡単で、まあ以前だとちょっと分かりづらかったんですけど、今回このボタン FX レックっていうのをつけるだけ。はい。はい。この時点で一回弾いてみます。波形に組み込まれる状態になりますかね。こんな感じ。はいはい。はい。で、波形を見たらそうですね、わかるんですけどね。もう歪んだ音の波形ですね。聞いてみますと。こんな感じで取られてますよっていうことで、まあこの辺りうまく使い分けて、レコーディングしていくっていうのがこの機能のポイントかなとは思いました。そうですね。はい。じゃあちょっと22C から 44C につなげ替えてみたんですけども、はいまあ 22C と 44C だと上がちょっと変わってまして、はい。フェーダーとかが結構ついてますね。はい。で、あと結構大きな変更点としては、設定画面に行っていただけると、右上ですね。右上の歯車マークですね。これですね。そうですね。ちょっとなのでちっちゃいものだったんですよね、ずっと。今、ズームってとこが 150% になってるんですけど、はいこれ 100% が元々の大きさですね。でそこを大きさを結構変更できて、最大3倍にできるのか。そうですね。にすると結構かなり大きく。で、フェーダーとかももうかなり今、もう画面埋め尽くしてますけど。はい。あと30年後ぐらいに使ってるかもしれない。まあ、そうですね。ここでいい感じの。まあ、例えば200%ぐらいにして、で、まあ、フェーダーに行ってもらうと、はい。まあ、かなり見やすいというか、扱いやすくなるっていうところになりますね。例えばここでエフェクトもそうか、見やすくなるし。そうですね。かなりはい。見やすくなってくるので、はい。まあ、以前よりも非常に使いやすくなったかなというところですね。で、QBS 使いながらもこの画面も出るので、はい。かなりそれぞれの例えばインプットのそのモニタリングの調整とかもまだしやすくなってくるかなというところですね。はい。で、44C、はい。816C に関してはリモートではい。動かすことが可能です。さっきちょっと出てましたけどね。そうですね。今もすでにつながった状態なんですけども、はい画面の、上ですね。今そのアプリが入ってるんですけども、この緑の状態の時につながってる状態です。で、そうですね。そうですね。まあ詳しい話はユーザーマニュアルがありますので、はいまあそれ確認していただければいいんですけども、今つながってる状態です。はいで、今 iPad ですね。画面こんな感じです。同期してる。同期してますね。で、今僕がこれを触ると、まあこうできると。なるほど。で、エフェクトとかに関しても、チャンネルストリップを開けると、まあ、今そちらの画面で開かないんですけど、まあ、この画面で、まあ、いろいろと動かせると。この操作した結果はこっちにそっちに反映されます。で、開けるので、エディット画面開いてもらって、そうすると同期しているので、ここで動かすと動きます。おお、本当ですね。もうここで開いて、例えば、カラーとかやると、ほら、こんな形になりますね。これはもちろん、チャンネルストリップ以外もできるんですけど、今、こっちですね。開くと、それが開いていて、まあ、トレブル動かしてみたりとか、いうのができるという。これ案外マウスでやるよりもこっちの方が直感的にはできるのかなっていう感じですね。形なので、例えばギター持ちながらパソコンをこうっていう結構大変だったりするので、横にこう置いておいて動かすとかも簡単にできるかなっていうところですね。はい。はい、というわけで今回はスタインバーグの URC シリーズご紹介してまいりましたけれども、最後に松隈さんの方から何か推しの一言をいただければと思います。はい。今回の URC シリーズなんですけども、まあ、32ビット整数という高音質ですね、に対応しておりますし、まあ、全て DSP を、搭載していると。で、Type-C、まあ、大体この3つがもう3本柱っていう形にはなっているんですけども、それでまあ価格帯もかなりリーズナブルになってますので、初心者の方から、上級者の方まで皆さんにお使いいただけるモデルになってますので、はい、ぜひぜひご購入いただいて使っていただければいいかなと思っておりますので、何卒よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい、というわけでですね、今日はヤマハから松隈慎さん来ていただきました。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。は
はい、最後にですね、はいビッグなプレゼントがあるということで、こちらの、UR22C のレコーディングパックと、こちら抽選で1名様にプレゼントさせていただきたいと思います。かなり太っ腹じゃないですか。そうですね、もうこれでもう始められると。キューベース AI が最初から入っている。そうですね、もう本当これ一つのパソコンさえあれば始められるというセットなので、はい、ぜひですね、応募方法などは概要欄をご覧いただければと思いますので、ぜひぜひふるってご応募いただければと思います。お待ちしてます。